あ、これでもう、下鴨神社だ。そう、ただ、下鴨神社も、確か、結構広いんですよね。さあ、ここは河合神社になってますけど、もうここから下鴨神社だもんね。あ、書いてある書いてある。下鴨神社ですね。で、なんかこっち側にもなんかあるらしいんでね。早速見ていこうと思いますよ。まあ中はね、一応撮影あれなのかなってことなんで、見ていきたいと思います。あ、そうだ。これだけ言っとかないといけないね。今回、終始縦動画できますんで、はい。新しい試みです。っていうのは、荷物ね、少なくしたかったんで、ビデオカメラ持ってきてないんですよね。それは YouTuber としてどうなのか、と聞かれてあれですけど、これね、縦画面でね、やった方が、いや、モバイルで見る人の方が多いでしょう、ということでね、やめていきましょう。眩しい。ちょっとトイレしたかったんでね、トイレ探してたんで、わーっとやってきましたけど、めちゃくちゃ長い、あれですね、参道のところに、で、店とかも出てるんですね。え、こっちから行ったらいいのかな。いやお客さん多いですね、やっぱし。下鴨神社だもんな。お客さんに携帯とかある。ね。あ、そっちにあるんだ。ここか。あ、こんな感じ、結構ど真ん中に堂々とあるんだ。よし。下にだと行こう。下にだと行こう。もう一回物理的に。で、溶かしたらいいか。ほうほうほう。あ、溶かすよ。ほうほうほう。で、タップして、あ、次へ。アウトカメラと。ああ。これで何？次へ押して、アーカウス関数と表示されタップするとタブが溜まります。はあ。日本指でスライドすると、コンテンツが移動します。日本指で、これ取りながらやるにはなかなか大変だな。よし。で、タップして、こっちをタップすればいいのか？じゃあ天気に行こうとしとったのがバレるや。できたのか分からんな。怪しいな。まあ、とりあえず中見てこう。よいしょ。すごーい。あ、こっちにもうちょっとかまって。海外の人も多いね。で、奥が本殿なんね。なるほどね。なあ、ほうね。はい、はい、はい。